鈴尾城は、広島県秋田方市福原にある日本の城跡。別名、福原城。毛利元成誕生伝説地として1940年11月10日付で、広島県指定史跡。鈴尾城に隣接する宮野城鈴尾城は、正面となる西側を豪ノ川が流れ、それを天然の堀とし、飛行110メートルの福原山の頂上より12段の、 クルワを排した山城である。明王六年に毛利元成が生まれたのも、この鈴尾城であったと言われており、城石東部の館があったとされる、平坦地に毛利元成誕生日が建てられている。毛利元春の伊豆長井広代は、貧国国の武士寄の長井氏の養子となっていたが、後に秋吉田へと戻った。そして、南朝、天樹七年、高和元年、北朝、 攻略3年、英徳元年、広代は父よりこの内部省、福原の地を治療され、この地に鈴尾城を構え、福原を苗字とした。その後、代々福原氏の居城として使用された。福原氏は、毛利氏の重臣として活躍したが、慶長5年の関ヶ原の戦いの敗北の結果、毛利氏の傍聴違法に従って、敗城となった。 城跡の東約300メートルの山麓に、福原市の菩提寺、両本寺跡と福原市歴代の墓所があり、福原貞利や福原博都らが眠っている。ありがとうございます。